それがブロックしたケンブレッド今の4人連続ぐらいじゃないで言うのバグってるからみんな一緒に実況やれってやったっけ2から3で留年してやった顔でスニーキなマジさんか顔でさん留年してるってマジ2から経営で留年したマジトータンしかやってなかったからけど前川の1から2は